RFID と EDI。 おはようございます、マサルです。今回はビジネスインダストリーの分野から RFID と EDI について勉強します。特に RFID は身近な技術で、ユニクロの無人レジにも活用されています。それでは一緒に勉強していきましょう。令和5年春問12、スマートフォンに内蔵された非接触型 IC チップと外部の RFID リーダーによって実現しているサービスの事例だけを全て挙げたものはどれか。 A、 移動中の通話の際に基地局を自動的に切り替えて通話を保持する。 B、 駅の自動改札を通過する際の定期券として利用する。 C、 海外でも国内と同じ電子メールなどのサービスを利用する。 D、決済手続き情報を得るために QR コードを読み込む。あ、い、う、え、どれが正解でしょうか。それでは正解の発表です。正解はう、 B の事例だけが正解です。それでは解説していきます。今回の問題は RFID についての問題でした。RFID とはレディオフリクエンシーアイデンティフィケーションの略です。電波を使って専用タグのデータを非接触で読み書きするシステムのことを言います。 RFID はバーコードのスキャンとは違って、複数のタグをスキャンすることで一気に情報を収集することができます。また電波が届く範囲であればタグと接触していなくても読み取りができます。ユニクロの無人レジはこの RFID のシステムを利用しています。その他の間違い選択肢についても確認しておきましょう。 A の選択肢はハンドオーバーの事例です。ハンドオーバーとは携帯電話や PHS などの無線 LAN の端末が通信する基地局やアクセスポイントを移動中に切り替える技術のことを言います。例えば動く電車の中でスマートフォンを利用するときに、接続先の基地局をハンドオーバーという技術を使って切り替えています。 C の選択肢はローミングについての事例です。ある通信事業者のネットワークサービスの加入者が別の通信事業者のネットワークサービスを同じ接続条件で使えるようにすることをローミングと言います。これは海外で利用する携帯電話をイメージすると分かりやすいです。ローミングサービスを利用すると、日本で契約した通信事業者のサービスをそのまま海外で利用することができます。次の D の選択肢は QR コード決済についての事例です。QR コード決済はスマートフォンを活用したキャッシュレス決済手段です。自分のアプリに表示されている QR コードを店舗側の端末で読み込んでもらったり、店舗側で用意されている QR コードを読み込んで決済します。日本では PayPay や楽天 Pay などがよく利用されています。それではここまで間違い選択肢を確認しました。問題を見直しましょう。スマートフォンに内蔵された非接触型 IC チップと外部の RFID リーダーによって実現しているサービスの事例だけを全て挙げたものはどれか。正解は B、 駅の自動改札を通過する際の定期券として利用する。この事例だけが適切な事例です。それでは次の問題です。平成30年春問22、受発注や決済などの業務でネットワークを利用して企業間でデータをやり取りするものはどれか。A、 B2C、 E、 CDN、 U、 EDI、 A、 SNS、 どれが正解でしょうか。それでは正解の発表です。正解は U、 EDI です。それでは解説していきます。この問題は EDI についての問題でした。EDI とはエレクトリニックデータインターチェンジの略です。企業や行政機関などがコンピューターをネットワークでつなぎ、商取引のデータやルールを統一してやり取りする方法のことを言います。 EDI を導入してフォーマットやルールを統一することで業務の効率向上、ヒューマンエラーの防止が期待できます。よって正解はうです。それ以外の選択肢も確認していきましょう。あの選択肢は B2C です。 B2C はビジネス・トゥ・コンシューマーの略です。
企業が一般消費者を対象に行うビジネス形態のことを言います。消費者を対象に取引を行うのがポイントです。例えば食品、飲料メーカーなどは B2C であることが多いです。製品を開発したらそれらを消費者に直接売ってくれるスーパーやコンビニ、居酒屋などに自社の製品を売り込みます。 B2C と一緒に覚えておきたい言葉は B2B です。 B2B は企業を相手にして取引を行っているのがポイントです。次の E の選択肢は CDN です。 CDN はコンテンツデリバリーネットワークの略です。ウェブのコンテンツを迅速に効率よくユーザーに配信するためのネットワークのことを言います。 CDN を利用することでユーザーの満足度を高めることができます。 CDN を使わない場合は1箇所のサーバーでユーザーからのリクエストに対処します。もしユーザーのリクエストが増えてしまうとサーバーの応答が遅れてしまいユーザーの満足度が下がってしまいます。一方 CDN を利用するとサーバーを複数の場所に分散して配置できるようになります。この場合、ユーザーのリクエストが増えてもサーバーが分散されているのでサーバーの負荷が軽減されてサーバーの応答が遅れる心配がありません。その結果、ユーザーの満足度を高めることができます。次の絵の選択肢は SNS です。 SNS はソーシャルネットワーキングサービスの略です。インターネット上で交流できる仕組みのことを言います。これは説明するまでもありませんよね。ちなみに日本の SNS 利用ランキング1位は LINE、 2位は YouTube、 3位は Instagram だそうです。それではここまで間違い選択肢を確認しました。問題を見直しましょう。受発注や決済などの業務でネットワークを利用して企業間でデータをやり取りするものはどれか。正解は EDI です。それではここでブレイクタイムです。今回の勉強内容を少し掘り下げてみたいと思います。皆さんはユニクロの無人レジを使ったことがありますか？買いたい商品を無人レジのスペースに置くと一瞬で商品情報が読み取られてお会計をすることができます。あの無人レジのシステムは RFID を活用しています。もし今度ユニクロで買い物することがあれば値札に注目してみてください。よく見ると値札の中に RFID のタグが存在することがわかります。無人レジは値札の中にある RFID から商品情報を読み取ることで瞬時にどんな商品かがわかる仕組みになっています。ちなみに RFID が値札の中にあるということは RFID が使い捨てされていることになります。使い捨てにするとコストがかかるのでちょっともったいない感じがしますよね。しかし RFID によって無人レジが実現できればレジにかかる人員を削減することができます。さらに在庫管理なども RFID によって効率化をすることができるので RFID 導入によってコストがかかっても企業にとって最終的に利益が生まれることになります。それでは最後に復習です。令和5年春、問い12。スマートフォンに内蔵された非接触型 IC チップと外部の RFID リーダーによって実現しているサービスの事例だけを全て挙げたものはどれか。正解は B の選択肢、駅の自動改札を通過する際の定期券として利用する。この事例だけが適切です。次の問題、平成30年春、問い22。受発注や決済などの業務でネットワークを利用して企業間でデータをやり取りするものはどれか。正解は EDI です。それでは今回も最後まで動画をご視聴いただきありがとうございました。もしよろしければ IT を勉強するお友達に動画をシェアしてもらえると嬉しいです。最後にお知らせです。マサルの勉強部屋が運営するオンラインコミュニティでは一緒に勉強する仲間を募集しています。チャンネルメンバーシップに登録すると Discord で行われるオンラインコミュニティに参加できるようになります。詳細は概要欄をご覧ください。オンラインコミュニティでは勉強だけではなく横のつながりが作れるようなさまざまなイベントを用意して皆さんが楽しく成長できる機会を提供しています。皆さんと一緒に勉強できるのを楽しみにしています。